10月18日火曜日ニューズオフエイドノーボーダースポーツプラスの時間です。今日もアンカーの玉木正之さんはリモートでのご出演となります。本日のゲストは五輪アナリストの春日良一さんと尚美学園大学教授の佐野慎介さん、そしてノーボーダー上杉隆社主です。それでは早速皆さんをお呼びしたいと思います。皆さんお願いします。昨日に続いて、オリンピックの東京オリンピックの贈収賄事件を問題とした日本のスポーツを考えるということを話し合っていきたいと思いますが、春日さん、春日さんとこの対談で対談をした時にこの事件が発覚した時に一番何を思われましたかっていう時にJOC の武田さんの話をされましたですね。そうですね。JOC の武田さんまで話がつながっていくのかどうかっていう、これは今となってはどう思われますか？ですね、それは招致、2020年のオリンピックの招致の時の絡みで、2016年にフランス当局がオリンピックの招致委員会からブラックタイディング社というところにお金が行っていて、そのお金が、2020年に発覚するんですけど、ラミン・ディアクっていう元 IOC 員の息子のパパ・マッサタ・ディアクに行ってたっていうことがあって、その絡みの、捜査がですね、フランス当局では進んでいたんだけれども、日本当局がそれにはあまり乗ってきてなかった部分があって、そこをじゃあ改めて今回、また追及するのかなっていう、そういうちょっと思いがあったものですから、反応の名前を出したっていう感じですかね。なるほど。それ今はどう思われますか？そこまでは行ってないですよね、今は。そうですね、行ってないと思いますね。行くんでしょうかね。どうでしょうね。ただ高橋さんが、明日4回目の逮捕の可能性が強いんですけれども、それでその武田さんもその高橋さんと武田さんの関係っていうのはすごくもう親密な濃いです、はい、ですから高橋氏がオリンピック、日本のオリンピックの世界に表立って出てくるのも武田さんが2001年に JOC の会長になってからのことなので、私が JOC にいた頃は そこまで出てきてる人ではなかったし、なので その部分っていうのはすごく濃いものがあって、その2人との絡みっていうのが非常にね、今回の、ことにも絡んでいる可能性がすごく強いというふうに思うわけです。だからそこで、JOC を背負ってた武田さんですから、できればそういう逮捕とかなってほしくはないけれども、現実的にどうなのかなっていうところが心配ですわね。今言われたその武田さんにが渡したお金が賄賂じゃないかっていうので、ブラックタイディング社っていう名前と、そこを通じて、ラミン・ディアク元、国際陸上競技連盟の会長ですね、それとその息子のパパ・マッサタ・ディアクっていう名前が出てきましたけれども、そこにお金を2億円ほど送っていたのはリオデジャネイロの招致委員会も全く同じで、金額も全く同じだったと、ところが、それが発覚して、そのリオのオリンピックの招致委員長と組織委員長は有罪になって逮捕されていると、だから同じように逮捕されるんじゃないか武田さんもと思ったところが、武田さんの場合は会社を作ってたわけですね。でリオの場合は会社がなくても個人にお金渡したからすぐにバレちゃって捕まって、懲役38年ですかなんかの第一審判決まで出ちゃった。このあたりがこれからもまだなんとか進むんじゃないか、捜査が進むんじゃないか、フランス当局にはまだやってるんですよね、これ。でこれで武田さんがどうなるだろうということが今回の事件とどうなるのか、このあたりもどう思われますか、春日さん。いやだからそこの部分で私最初思ったんですけれども、現実的には今ね、その検察にやってることはやっぱ高橋さんの関係で日本の組織委員会がどこまで汚職をして、その汚職はどこにつながっていくのかって部分で武田さんがいろんな絡みで出てきてるわけですよね。だからそこの部分に
あの集約されてしまってるかなと思うんですけどね。その部分ちょっと上杉さんにも後から聞きたいと思いますが、佐野さん、今のこのお金の賄賂の話ですね、やっぱりこの武田さんの方にも進んでいくっていうことはどう思われますか？いや、可能性としてはそれは否定はできないんではないかなという気はします。で、まあ、武田さん自体がどこまでご存知だったのかということが一つあるんですよね。はい、その場合は結局ハンコ社会ということで、責任者のハンコということでの、まあ、武田さんという形ではあったわけですね。はい、だから実質的に彼が全てを差配してやっていたということではなくて、最終的な犯行をしてくださいということであった。じゃあそれをどのような形での罪にするのかということのもありますよね。だから実質的にやってたのはもしかしたら違う方で、もしかしたらその高橋さんが関与していたということもまああるわけですよね。なるほどね。だからそういう意味ではその武田さんがどこまでそのことをご存知であったかということ、うん、これはやっぱりあの大きな分かれ目になるんではないかなという気がしますよね。まあ、あの素人的な意見を言うのはあまり良くないことかもしれないですけども、その責任者がどう何も、まあ、はっきり言ってもう反抗してくれって言われたから押したんだでは済まないところはありますよね。おっしゃる通りなんですけども、ね、そのこれはもうあの実は高橋さんに前聞いた話ですけども、はい、そのこの話が持っていった時に結局高橋さんは知らなかったと、うん、だからそのいわゆる責任者がその時に海外にいて、たまたま海外から武田さん帰ってきた武田さんにこれをまあ反抗してもらったというふうなそのことを言ってたんですね。うん、なるほど、ね、あのそこのところが、ね、あまり私もだからよくわからないんですけれども、はいはい、もちろん責任者であるから当然このような形になっていることは間違いないわけなので、彼のじゃあそれで軽減されるのかということではないとは思いますけれども、あの事実関係をどうそこを、まあ、あの調べていくのかということで、やっぱり日本の検察が動くか動かないかですよね。なるほどね。あの、うん、フランスはやることはもうやっているわけです。やったと、うん、はい、まあ、ということで これ上杉さんに、登場して、ね、もらいますが、上杉さんは、今日発売かな明日発売かなの週刊スパで連載を始められます。ジャーナリストとして復活されて、五輪汚職森ルート暴くというタイトルですね。ということは今あの武田さんの話が我々やったわけですが、そのまた上にいた人のトップまでこの捜査が行くんじゃないかということなんですが、上杉さん、はい、どうなんでしょうか。ズバリ聞きますが、今知見の方は当然ながらバッジを取るというのが最後の目標になってるわけですね。ああ、バッジというのは国会議員のだったバッジのこと。そうですね、国会議員や知事ですね、はい、知事です、はい、で今世紀になってまだ IR 関係で秋元さんぐらいしかバッジが取ってないんですよ、うん、はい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 。で総理級っていうとずっと時計を遡って1976年の田中角栄元首相以来、はい、東京地検は働いてないわけですね。はいはいはい。ですから、まあ今回着手したのが実は会談という言い方をするんですが、先ほど来話に出ている高橋治之さんを会談の第一ステップに選んだということで、はい、まあ、知見は並々ならぬこれ狙いを、うん、総力でバッジを上げに来ている、こういうような話が実は7月の末の、まあ、8月の逮捕より前ですね、はい、から永田町ではもう話が出てました。うーん、ですから結論から言うとバッチを狙ってるのは確か、ただし誰なのかというところでいろんな人の意見が分かれてるというのが現状です。うん、なるほど。私があの、まあ、いろんな方に話、まあ、5人ぐらいですけれども、メディア関係の方に聞いたところによれば、はい、森さん逮捕まで行くだろうと、それを狙ってるんだろうといった人もいる反面、それは無理だろうというふうに言った人もいるんですが、そこのあたりはどうなんですか？あの無理だというところの意見も半分ぐらいあります。はい、
事件捜査関係者の中にも難しいという人もいるし、はい、あるいは行けるという人の中でもやはり針の穴を通すような、まあ、非常に複雑な方程式が必要だと、こういう言い方をするんですね、うん、というのも、日本の場合はですね、これ贈収賄の、まあ、収賄側の重い方でも、はい、時効が5年なんですよ、控訴時効が時効に なる、期間が5年間、5年なんですよ。だから5年経てばもう時効になるわけですね。時効になっちゃって、ね、はい、ですから、例えば5年というと2017年ですよね。はいはい、ですから今回の件は19年の3年前というんですけど、これは贈収賄の贈の方、つまり送った方が3年なんで今慌ててるわけです。あ、でも、贈収賄の収はあと2年あると言いながらも、はい、実は招致を含めると、はい、もう最初の招致は時効過ぎてるんです。そうですね、最初の招致からって言いますと、もう2013年よりも前の話になりますからね、はい、それから、問題となっている森ルートというところが、はい、まあ、実際は、ラグビーワールドカップの2019年の、はい、招致からも含めて考えた場合、神宮の開発も含めて、はい、そうするとそこが、2019年ですから、ここは入ってるじゃないかと思いきや、その決定事項はこれ2016年とか15年なんですよね。あ、だからつまり時効の壁でなかなか贈収賄とかそういう重いもので三髄では取りにくいという意見、うん、で一方でそれ以外のことで職務権限があるんだと、南、うん、もちろんみなし公務員ですから、はい、ですからそこのところで行くんじゃないかというふうに言われているのが2つ目。そして、高橋さんが今取られましたけど、はい、これはもうみなし公務員で取ってるわけですね、はい、で同じスキームでいくと、先ほど来て話が出ている武田さん、はい、が第2ステップで2つ目の階段で、はい、最後のゴールが、森さんじゃないか、なるほど、こういうような組み立てを、言う方もいらっしゃいます。なるほど、要するに階段を上っていくと、過程でその過程で武田さんがいて、最後の階段のところに森さんがいると、それを狙っていくっていうのが東京地検の今やっていることだということでいいわけですね。それではニューズオフエドノーボーダースポーツプラススタートです。ニューズアップエイドノーボーダースポーツプラス、引き続きお話を伺ってまいります。失礼いたしました。それでは玉木さん、改めてよろしくお願いいたします。はい、はい、よろしくお願いします。今のステップ、だんだんあの東京地検の方はステップを上っていくんだということの説明はよく分かりましたけど、春日さん、何かこう上月さんに質問ございますか？いいですか。上杉さん、すいません、私は今回の事件は、はい、まあ、高橋さんの特殊な、高橋さんがいなければ起きなかった事件というふうに見てるんですけれども、うん、でまあ、一方でジャーナリズムではその、まあ、氷山の一角であって、まあ、組織委員会もっと悪いことしてんじゃないかみたいな話もあったりするんですが、上杉さんはどのように感じられてますか？私もですね、やはり高橋さんという人間が作ったこのメディアのメディアというか、ね、スポーツのビジネススキーム、うん、これが今まで、まあ、まあでやってきたものが、うん、いよいよ時代が許さなくなったというのが一番大きいと思いますね。でそれは一人に簡単に言うとですね、まあ、事情が変わったというか環境が変わったのが大きいんですよ、うん、これ捜査関係者に聞いててもやっぱり同じように言うんですけど、まず2つ大きな理由があって、1つはですね、あ、まあ、3つですね。1つはまあ、東京地検の方の黒川博文さん、これ検事総長で安倍さんと、一緒にいろんなことで麻雀で捕まったというか、はいはいはい、黒川博文検事長が、まあ、退任したわけですね、はい、でその後に同期の林検事長になったんですが、この6月にですねそれがまた変わって人事で、うん、今、トップは検事長の方は東京高検の検事長の方がですね、今は落合、正和さんかな、はい、検事長になったと、はい、で上がトップが、甲斐幸男、総研、検事総長ですね、はい、となったと。でポイントはこれ6月人事なんですけど、問題は今年の2月の人事で市川博士、東京地検特捜部長が就任したんです、はい、で彼はバリバリにやり手で、
要するにこれまでの10年間知見の方が、まあ、黒川体制で、ろくな捜査ができなかったというところで、はい、知見の復権を、まあ、担っているというのがこの3人なんですね。でこの人事があったと。でこれだけじゃなくてですね、そこに起こったのが、なんといってもやっぱり7月8日、の安倍さんの、暗殺です。はいはい。つまりやっぱスポーツ界のドン、まあ、体育会、体育協会のドンって言った方がいいと思うんですけど、はい、堀吉郎さんを抑えられるのは安倍さんしかいなかったんですね。抑えるってどういうことですか？要するにもう、例えば国立競技場のザハーディド案をひっくり返すとか、はい、ラグビーワールドカップの秩父宮を、はいはい、新国立と一緒にするということも森さんがやってくれという時に、最後いやこれで勘弁してくださいって言ったら安倍さんなんですよ。なるほど、はい、要するに止められないんです、もう彼以外。うんうんうん、それは高橋さんも、JSC の河野一郎さんも誰が言ってもやっぱり森さんの意向に逆らえる状況じゃないんですね。はいはい、うん、で安倍さんはそれを変えることができたと。安倍さんは頼まれて、はい、もう当時は下村文科大臣ですけど、まだオリンピック担当大臣がなかった時代なんで、で止めたと。はい、いうことで2つ目の要素はやはり何といっても安倍さん の死によって大きな利権の蓋が開いたと。はい、で話を戻すと、でそこでやっていたのが高橋さんが、まあ、90年代から含めてスポーツのいわゆる放映権に絡むビジネスモデルというのは彼が作ったわけですよ、見事に電通を介した、はいはい、でそれは2000年のワールドカップ の2002年の、日韓ワールドカップ招致の時に、まあ、作られたっていう、はい、まあ、スキームと言われてるんですけど、はい、今回のオリンピックでも、IOC のスポンサーはいいんですけど、その下にある3つのカテゴリーの最後の、いわゆるオフィシャル、サポーター、はい、この20社ですね、はい、これ全部ここに入ってますけど今回、はい、このスキームは実は高橋スキームと言われて、知見はここを狙ってるんです、うん、ここの青木さんにしろ青木インターナショナル、それから角川、はい、それからまあ、パーク24、パークに、はい、これ全部オフィシャルサポーターなんですね、うん、これは、要するにオフィシャル、サポーターというかスポンサーになれなかった、純企業みたいのが高橋さんの口利きでここにオフィシャルのスポンサーとして入ったと、はい、でだからこそここでキックバックしろよというスキームらしいですね、うん、だからこの部分は、まあ、春日さんおっしゃる通りもう高橋さんが作ってきたものだと。ただしそれを許したのは組織委員会だし、うん、これは舛添さんがおとといインタビューして舛添知事が言ってたんですけど、舛添知事就任してから高橋さんに一回も会ったことないんですよ、はい、それは森さんが止めてたらしいです。元総理が、森さんの何ですか？ちょっと聞いとる。森さんが高橋さんに会わせないようにしてたらしいです。おお、それはなぜ？いやそれがもう舛添さんも、うん、いや不思議なんですよと、うん、要するに会わせてくれなかったと。おお、普通だったら組織委員会の35人の理事はですね、うん、はい、まあ、知事、新しい知事に挨拶に来るわけですよ。はいはいはい。ちなみに2015年の2月に舛添さんが就任するわけですね。はい。でその1ヶ月2週間前になぜか森さんが急に組織委員会会長になっちゃうわけです。うん、で4月に電通の、まあ、電通さんが代理店になるということが決まるわけです。はい、決まる、はい、でその前に全部理事は決まっていったのに、はい、なぜか1席だけ35席目だけが空席にしといて、はい、で5月に高橋さんが高橋さんが入る、はい、だけどその間も理事とは、まあ、オリンピックの主催国の都市のトップですから、舛添さんは何度か会いたいというか、まあ、そういうふうに場があったらしいですね。はいはいはい。で一貫して会えなかったと。で最終的に今まで会えなかったんですね。で、まあ、そういう意味を含めて高橋さんが作ったスキームっていうのが、まあ、お天道様の下できちんとできるかっていうと、そういうものではなかったという証左なのかなというふうに思います。なるほどね。舛添さんは私もよく存じ上げていた関係があったんですが、都知事になられた後にどんな取材でもオリンピック関係のことは俺に直接電話してねって言われたぐらいのことだったんですけれども、
組織委員会の中での事情っていうのは、はい、ほとんど情報が舛添さんには入ってなかったわけですね。そうですね、舛添さんの知事室は6階だったかな、はい、それで組織委員会の一部が17階にあって、それで森さんたちが42階かなんかの、はい、部屋に来てたらしいですよ、はい、でそこには会いに行けなかったって言ってました。おお。でこれがもう本当不思議でしょうがなかったと。なるほど。で一方でそのじゃあ前の知事の猪瀬さんはどうかというと、猪瀬さんにも、まあ、うん、前回 の, あこの ちなみにこの連載はですね、始まったんじゃなくて7年ぶりに再開した連載なんで、はいはい、で7年前のインタビューの時にも言ってたんですけど、とにかく森さんから、はい、嫌われて、組織委員会の会長は森さんだという話も出てたんだけど、うん、猪瀬さんは反対してたと。ええ、そしたら12月24日に辞めるわけですね、森猪瀬さんが。猪瀬さんが辞めるというか、辞めさせられたというか、辞めたで、その48日間の空白の期間に全部決まっちゃうんですよ。ああ、なるほど、うん。組織委員会のメンバーも、うん、それから組織委員会の中に武藤事務局長が入って、はい、で電通さんが中に入ってって、はい、14局のうちの11人、うん、あ、11のうちの9ですね。はい、でそれが高橋さんが決まって森会長が決まる、うん、だから知見はここをやれば全部わかるだろうということで、今回連載にも全部実名で出してます。東京都の当時の次長の斉川さんのお名前も出してますし、うん、あと自民党のオリンピックの幹事長、はい、幹事長の鈴木孝道、鈴木孝道、はい、もう全部実名で答えてくれと言ってるんで出してますが、皆さんやっぱり言ってるのはこの48日間に一体何があったんだと。うん、ただし知見は全部取ってるだろうということですね。なるほど。でだから2015年の1月ここで何があったか、うん、そうすると先ほどの話に戻るんですけど、はいはい、2015年1月というとですね、今が7年前なんですよ。はいはいはい。時効なんです。時効なんですね、はいはい。だからこのルートは高橋さんから、まあ、武田さんはその19年もやってるんで、うん、できるんですけど、2015年の12月には豊田章男副会長とかも辞めたりしてるっていうドタバタもあったんですが、はいはい、その時はまあもう時効の外なんですね、うん、ですから先ほど春日さんと佐野さんもおっしゃったように、フランスの知見の動きっていうのがそこに絡めてきて、はい、今別のところの方のレルトを探してると。でフランスはちなみに公訴時効はですね、10年ですから、はいはいはい、だから日本みたいにその短くないんで10年あるんで、まあ、ゆっくり調べてもまだ間に合うと、うん、なるほど。ちなみにドイツも10年、あ、ドイツは20年だったかな、はい、アメリカは、まあ、事実上贈収賄に関しては、三税に関しては時効がないみたいな形になってるんで、うん、なるほど、ね、ですから、まあ、海外の方の、調査っていうのが今回東京地検を含めて人事もあったんで、大きく参考になっているというのがあります。なるほど、はい、春日さん、佐野さん、上杉さん、玉木さん、ありがとうございました、はいはい、明日10月18日水曜日のニュースアップエイド、解説委員は作家の伊沢元彦さん、元毎日新聞政治部編集委員の平林武雄さんです。そしてナビゲーターは浅野由香さんです。それではまた明日。最後までご視聴していただき誠にありがとうございます。ノーボーダースポーツでは話題のスポーツニュースをオフエド視点でお届けしております。この機会にぜひチャンネル登録よろしくお願いします。